順調に切れ続けて、現在こんな感じになっております。なんかね、もう入れてなんか適当にやってたら食うみたいな、ちょっとよくわからない状況なんだけど、アージングってこんな釣れるんだね。なんか1日かけて釣る量をなんか20分ぐらいで釣っちゃったみたいな感じなんですね。はい。いや、なんかね、今は、でもまあ、あんまり浮いてないか。ちょっと今活性が落ちたんですよね。今はほんと、活性が落ちた。あ、もう落ちたって言ってもピチャピチャ言ってるけど、なんかね、さっきみたいにこう入れりゃ一瞬で食うみたいな感じではないです。でも当たりがね、あったりなかったりといった感じですね。普通のアジングじゃないんですよ、これも。なんかね、めっちゃ、でっかい数は今めっちゃいるんで、起きた。ああ、忘れた。合わせ損ねですね。なんかこの、ただ上下するだけ。本当に。これの誘いが、もう勝手に、なんか、めっちゃアジにアピールしてるんだろうね。でも潮早い前もなんで、あ、ちょっと緩くなったか。緩くなったからちょっと活性が落ちたのかな、わからんけど。めっちゃね、変わりますね。なので、さっきに比べたら活性が落ちた。まあ一応ね、おかず分は確保したんでいいかなっていう感じなんですけど、見向きがしないっていうのかな。ちょっとワーム何回か変えたんですけど、今やっぱそこに泳いでるベイトが透明っぽいんで、透明のちょっとやつでやってたら、まあちょっと反応が若干いいかなといった感じですね。ちょっとなんか悪いね。あ、チラホラはいるんで、チラホラのやつを、ちょっと針が外れかけてるか。だから本当活性が落ちた、急に。潮が緩くなったね。もう竿の、タチウオの仕掛けの竿の、なんか糸のあれが斜めがだいぶまっすぐになってきたんで、流れが落ちたね。落ちたとともに、アジの活性も落ちてきたって感じです。ただ餌だったら多分間違いなく釣れるね、これは。いやー、だいぶ落ちたな、なんか。全然上がってこなくなった。もしくは釣ってるうちに、ちょっと警戒心が増えたのかわかんないけど、急にね、落ちましたね。全然当たんない。さっきまで結構2、3頭に1匹じゃないけど、これね。これで、こうやって1頭なら、これ2、3回に1匹はずっとちょこちょこ当たっては来てたんで、けど、ちょっと棚が下がったのかな、ちょっとこれでやってみようかな。ああ、ダメだね。やっぱなんか絶対数が減った気がするもんな。もう全く見えない味が。さっきまであんだけいたのに、全く見えないですね、今。ああ、釣れなくなった。釣れなくなりましたね。今ね、隣で釣りを始めたから多分、あれかもしれないね。あ、そっちに、あ、来た。来た。ドラグが鳴るほど、お、まあまあサイズだね。こんな感じですね。18センチクラスかな。17、18センチクラスです。このサイズだともう大きいです。15がなんかアベレージって感じですね。あのね、ちょっと際っぽいとこ狙ってて、あれなんか沈まねえなと思ったら、カサゴでした。まあちょっとちっちゃいんでね、まあ、リリースします。今日はアジがいっぱいあるんで。はい。はい、ということで、現在ですね、何時かな、21時8分でございます。なんかあっという間の時間なんですよ。っていうのは、さっきまで、こう、アジがやっぱ投降機の下にずっといて、ずっと、あれ、アジングって言っていいのかわかんないけど、アジがね、ずっと、まあ、ポツポツなんだかんだで、釣れてたんですよ。だからずーっとそれで遊んでたら、もうあっという間にもう9時でした。で、まあ、タチウオの仕掛けの方もね、もちろん、こう、まあ、10分、15分とかではないけど、まあ30本気に上げてたら、あの、左の竿だけの、キビナゴが1回だけ捉えてましたね。うん。まあ、目の前、ね、ルアーしてるから、竿のあれは、なんていうのかな、こう、まあ、見えてるんだけど、当たりとかなんもなく、っていう感じでした。まあ、そう、自分はね、完全にずっとっていうか、まあ、アジを釣れた時はこうよそ見はしてるんで、その時にもしかしたら食ってた可能性はあるんだけど、まあ、基本的に見てる限りは当たりなかったですね。で、今海の状況も
なんていうかな、塩が変わったんですよ。変わってからがなんか味がなんか消えてったかなと。さっきまでこうなんていうかな、こう沖にね、塩が行ってたんですけど、今はちょっと内側に入るように、なってから、あの下のこうベイト的なのもね減ってしまって、で味がそのまま消えていったっていう感じですね。どっかなんかサビキとかその辺はちょこちょこ釣れてるみたいですけどっていうところです。ちょっと今海の状況でお見せしたいと思います。はい、ということで、海の状況なんですけども、潮今どうなんだろう。まあ満ちてるっちゃ満ちてるか。今下げになったのかな。糸見えます？今ね左なんですよ。一回ガンダム外してたんだけど、左にぐわーってすごい斜め45度以上の角度で流れ出したんで、もう一回ねガンダムをつけてます。今両方 2B ですね。 2B に太刀仕掛けのワイヤーやらな ついてるんで結構重いんですよ。キビナゴもついてるんでね。で真下の状況も潮が変わってから何もいなくなりました。何にもいない。でこのね岸壁、この際を落とすとちょこちょこメバルってなんかカサゴか、カサゴが2匹3匹釣れましたね。ちょっと動画は回してなかったんですけど、この際ね、この際ギリギリを落としていくと、なんていうか、アジングの糸のたるみが伸びないんですよ。下に落ちないんでね、クッて多分止まってるんでしょうけど、たるんだままで、あれそこカキに引っかかったかなっていうような感じでしたけど、実はそのカサゴが食ってるっていうところですね。で見ての通り本当アジ消えました。アジとかあとね、ベイトがちょこちょこいたのが全く、あ、ちょっといるか、うん、でも本当そんな感じです。さっきまであんなにねわしゃわしゃ活性があったのに、もうパタッと潮が変わってね、もう左止まってる時まで良かったんだけど、最初は右流れだったんですよ。右流れ激流で止まりました。で今左に流れてる。でその左に流れ出した時はまだ良かったんだけど、完全にこう左にガッて流れ出してから、本当パタッと止まりましたね。何にもいなくなった。あんだけあんだけだと何にもいなくなりましたね。はい、まあそんな感じでございます。でちょっと寒い半袖で来てるせいもあるけどちょっと寒いです。今21時12分なので、もうちょっと潮も変わったし、太刀魚もさっぱりで、でアジも結構釣れたんですよ。だからお土産的なのはね全然あるのでいいですね。はい、というわけで、まあ、あと20分だけもう帰ってもいいかなと思うんですけど、自分の中で一番キリのいい、あと20分だけやって、まあ、9時半までやってね、納棺したいと思います。一応その間にね、まあ、太刀魚の仕掛けももちろん上げ直したりするけど、アジングもねちょっとしようかなと思います。今当たりがあったよ、違うか、違いました、はい、ということであと20分頑張りたいと思います。はい、ということで、もう時間の方が来てしまいましたというか、もういいでしょう。現在ですね10月15日金曜日21時34分でございます。もう全然ですね、太刀魚はマジでもうさっぱり、あの餌一回取られただけだから、自分はなんていうかな、こうキビナゴの首の骨のとこにかけるから、あのタチウオって基本こう加えて引っ張るだけなので、タチウオが食ってたら大体まず頭残るんだけど、頭残らないってことは多分タチウオ以外の魚が絶対食ってるんですよ。それが1回やっただけですね今日。それ以外はもう当たりもなく、釣れないですね。タチウオは多分今年もう10月ね、まあ、この10月といえば体育祭とか大運動会とかちょうどそのシーズンぐらいじゃないです か。この時ぐらいが一番こうタチウオがねこうピークというのかな、ね、なるところのこう盛り上がったここら辺のはずなんだけど、これでそういう状態なんで、まあかなり、まあ、もう一回ぐらい調査するかもしれないですけど、ただアジはね、アジはめっちゃ釣れてます。自分もだってアジングで結構釣れたんですよ結局、アジね、アジこんな感じで、これアジングで釣れました全部。アジングしか持ってきてないんですけど、15、6匹ぐらいあるんじゃない、はい、これアジングで釣れましたからね一人で、しかも短時間でね、何匹、1、2、3、15いますね。最初3匹逃がしたんで全部釣ってたら18かいました。
ね、あと当たりはねこの倍以上あったんですけど、かかってちゃんと針にかかって上がったのが15なんですよね。めっちゃ釣れましたね。まあそんな感じでございまして、まあアジのねお土産はたくさんあるので、もう今日はね帰りたいと思います。できるならタチウオ釣りたいけど、タチウオ釣りの人もだいぶ減ったな。これ辺これこの先端の付近に緑の電球機とか赤とかねちらほらあるんですけど、赤は見えないか、緑の奥に赤があったりとか、はい、これは多分タチウオ釣りだと思います。まあ、タチウオよりね圧倒的に今年アジが多いです。アジがアジを追っかけてタチウオ入ってくるといえば来るんですよ、うん、自分はその昔ね昔そのなんていうかもうキビナゴなんか当たりがめちゃくちゃあってキビナゴ1パックなくなって、その時その夕方からアジ釣っててそれを餌にキビナゴ釣ってたんですよ。だからキビナゴで釣れるんですよね。やっぱあのギラギラがやっぱあれなんでしょうね。タチウオ限らず釣れたりするんだけど、ただねアジだともうちっちゃいやつじゃないとタチウオ食わないんで、で多分だから想像しにくいと思うんですけど、昔のタチウオってでかかったんですよ。もう指4本のあの太さとか標準やったんでね。で一番でっかいのが 5本近いやつかな、当時で5本近いやつ1メートル20何センチぐらいあったんじゃないかな。もうほんとマジでもうドラゴン級じゃないけど、そういう感じなんで、そのなんていうのかな、こうアジで釣れるのって思うけど、あのタチウオ自体がそもそもでかかったんだね。ベルトサイズの2本みたいな、そんな細いのってほとんど釣れてなかったんですよ。夕方だけかな、夕方だけはなんかそんなちょっとちっちゃいけど、少しもう暗くなってくると基本3本から4本が当たり前だったんでっていう感じですね。まあだけど今年は全然ダメっぽいです。また去年も全くでしたけど、まあ、調査はちょこちょこするし、まあせっかくならね、こうやっぱなんか今年アジが、この秋のアジ多いんで、ちょっとアジ釣りを兼ねてちょっとやるかなっていう感じですかね。はい、そんな感じで、今日はねもう帰りたいと思います。で、まあ、あとね今日明日明後日か急に寒くなるので、次来るときは、もうちょっとこう防寒着的なやつをね着てこようかと思います。はい、ということで、今日は以上でございます。ご視聴いただきありがとうございました。じゃあねー。